備前堀川の管理起点、古猿田落ちと大栄寺落ちの合流点、古猿田石備前堀川は、埼玉県北東部を流れる河川である。埼玉県加須市の進化は水排水路の備前堀、古猿田落ちと備前堀大栄寺落ちの合流点を、起点とし、久喜市北、中曽根の生端で備前堀八花村落ちを合わせ、さらに、清区町の南側からは、前前堀川と、 平行して流れる。その後同士が原井町東側で、備前前堀川と離れ、白岡市、南埼玉郡宮城町を流れ、大内琴音川に合流する。かつての河原の井沼の北側付近の流域は、この沼での新田開発時に、北側のふめぐる堀として整備された区間である。今日では主に、新川用水からの農業排水路として利用されている。流域には、 清く大池や清く西池、昭和沼といった地象が存在し、昭和沼とは水路で接続されている。また、茎勝負工業団地が造成される以前に、河原の井沼からの排水路として用いられていた。日北落ちが、備前堀川に流入する直前の地点に水門が設けられていた。茎勝負工業団地の造成によって、日北落ちが埋め立てられてしまった現在においてもこの、 水門のみは現存している。喜市北、中曽根の生誕にはビゼン前堀地水記念碑がある。同市北中曽根と同市商部町三賀との間に古猿打石という1906年春工の石が置かれている。流域は主に農地として利用されているほか、記憶工業団地や喜勝部工業団地といった工業団地が存在する。また、 区辱勝負公園や記憶公園など公園化されている地域もある。合流上流より備前前堀川と備前堀川が並行して流れる区間備前堀川と大内琴音川の合流点。ありがとうございます。